古川さんら4人の宇宙飛行士は、日本時間午後1時過ぎ、カメラに笑顔で手を振り、宇宙船へと向かいました。民間宇宙船クルードラゴンは、日本時間の今日午後4時27分、フロリダ州のケネディ宇宙センターから打ち上げられ、およそ13分後に予定の軌道に投入されて、打ち上げは成功しました。握手をして喜ぶ姿や、無重力に入り宙に浮かんだぬいぐるみで遊ぶ様子も見られました。古川さんたちを乗せた宇宙船は、日本時間の明日夜に半年間滞在する ISS 国際宇宙ステーションとドッキングする予定で、有人の月探査に向けた水の再利用に関する実験などを行います。